リバプールに住みたい。今回のテーマは、作者はジョン・レノン？ポール・マッカートニー？作者不明のビートルズの名曲は In My Life の他にもあったです。皆様いかがお過ごしでしょうか。チャンネル登録をお願いします。ビートルズの楽曲のほとんどはジョン・レノンとポール・マッカートニーによって作られたもの。あの偉大なるレノン・マッカートニークレジットの楽曲です。ジョンとポールのどちらが作っても名義がレノン・マッカートニーなのは若き日の約束。ファンにとっては胸が熱くなるエピソードですね。でも一方で、どっちが作ったとしてもレノン・マッカートニー名義であるがゆえに、作ったことを忘れてしまう、もしくは自分が作ったような気になってしまうといったことがジョンとポールの間で起きているようです。つまり作者が不明な楽曲がビートルズにはわずかですがあるのです。有名どころだと In My Life なんかがそうですね。ジョンとポールがそれぞれ作曲者であることを主張し合っています。この In My Life を含め作者不明なビートルズの曲は次の3曲。 In My Life、 Wait、 One After 909。 作ったのは俺だ、いや俺だ。双方で意見が違ってるんですね。私の感覚だと曲を作るのってもっとなんかこう重みがあると言いますか、記憶に残るクリエイティブな作業のような気がするので、作者が不明ってそんなことある？って感じです。ジョージ・ハリスンやリンゴ・スターはこの点について無言を貫いています。ますます怪しいですね。何かある。というわけでこの3曲をもう少し深く掘り下げてみようと思います。まずはウェイトから。ジョンもポールも作ったのは俺じゃないと譲り合う曲。それがウェイトです。アルバムラバーソウルに収録されてはいますが、録音されたのはビートルズが多忙を極めていたヘルプの頃。ラバーソウルに収録する曲が足らなかったため引っ張り出してきた曲なので、まあ2人にとってそんなに思い入れはない曲だったんでしょうね。この曲について面白いのは、ジョンもポールも互いに譲り合っていること。ジョンが書いたんじゃないだろうかとポール。いや、ポールが作った曲で間違いないとジョン。ますます思い入れのなさ感が漂います。でもボーカルは2人で仲良く撮っています。だからもしかしたら完全共作なのかもしれませんね。昔のことすぎて本当に誰が作ったのか覚えていない曲。次は One After 909です。この曲はアルバム Let It Be に収録されている1970年の作品なのですが、曲自体は1960年には完成していたようです。作ったのは俺だとジョン。ジョンと一緒に作ったんじゃなかったかなとうろ覚えのポール。数字の9はジョンのラッキーナンバーだったからジョンの言い分もわかります。でも初期に共作している線も捨てがたい。真相は闇の中です。作られたのはリリースの10年以上も前のことなんで覚えていない説が有力です。作者よりもなぜこの曲を Let It Be の収録曲として引っ張り出してきたのかも気になりますね。2018年、統計学がジョン・レノンの作品だと結論付けた曲。最後は名曲 In My Life です。名曲であるがゆえに長年ジョンかポールかの作者論争があった曲です。ポールの主張もありますが、ファンとしてはなんとなくジョンじゃないかなーなんて思っていた曲です。詩を先に書いて後で曲をつけた。この曲やアクロス・ザ・ユニバースのようないい作品はだいたいこうして作ったんだ。こうジョンも信憑性のあることを言ってますしね。でも本当にポールが作っていたとすれば、ポールが作った名曲をジョンが歌うというビートルズファン胸熱のエピソードを持つ曲となります。果たして真相はどうなんでしょうか。この曲の美しすぎるメロディーはポール・マッカートニー説を後押ししてますしね。でもジョンが歌ってるからなぁと、まあこんな風にあれこれと想像しながら聴くのが楽しいんですね。
お酒を飲みながら熱い議論もできる。ビートルズを聴けて、はあ、今日も幸せです。ところが、統計学が余計なことをしてくれました。ハーバード大学の統計学の准教授とダウハルジー大学の数学教授の共同研究によって、インマイライフはジョンの作品だと結論付けられたのです。うっせー。この研究によると、ポールが作者である可能性は 0.18% なんですって。うるせえうるせえうるせえわ。誰もが認めている名曲です。作者なんてどうだっていいぜ。問題はなし。ビートルズのファンが欲しいのは真実じゃなくてファンタジー。トドのつまりはそういうことです。作者がジョンであってもポールであってもどっちでもいいんです。作者不明の曲について想像を巡らせることが楽しいのですから。想像を巡らして自説を作り上げ、たまに友人にひけらかす。何が楽しいのか。ファンじゃない人にとってみれば不思議な行為ですよね。でも我々ファンはビートルズに魔法をかけられているので、それがとても楽しいのです。想像すること、語らうことが幸せなのです。だから作者不明の曲みたいなファンタジーがあるともう我慢ができない。 All you need is fantasy。 以上、作者はジョン・レノン、ポール・マッカートニー、作者不明のビートルズの名曲は In My Life の他にもあったでした。おしまい。よければチャンネル登録をお願いします。